東の生き生き参画セミナー、3分でわかる男女共同参画。この動画はすべての人が生き生きと自分らしく暮らせる社会を実現するため、そして幅広い世代の方々に男女共同参画について広く知っていただくために制作しました。今回は第1弾として多様な性を取り上げます。この動画を通して皆さん一人一人が正しい知識を学ぶとともに、自分には何ができるだろうかと考えるきっかけとなることを願っています。さて、今日は皆さんと一緒に学んでくれるお友達を呼んでいます。千秋ちゃん。皆さん、はじめまして。今日は私と一緒に多様な性について学んでいこうね。ところで LGBT って聞いたことある？聞いたことがあるような、ないような。LGBT とは、性のあり方が少数派の人々を広く表す総称として使われる言葉なんだよ。へえ。でもまだよくわからないな。じゃあ詳しく説明していくね。L はレズビアン、性自認が女性で恋愛対象も女性の人。G はゲイ、性自認が男性で恋愛対象も男性の人。B はバイセクシュアル、男性女性どちらも恋愛の対象になる人。T はトランスジェンダー、出生時に割り当てられた性と性自認が異なる人。この他にも Q、クエスチョニングなどの自身の性や性的指向が定まっていない人や、プラスなどのどれにも当てはまらない人を含めて LGBTQ+ と表現される場合も多いよ。LGBT にとらわれず、今目の前にいる人がどのような気持ちでいるのか考え、寄り添うことを大切にしていこうね。たくさんの性のあり方があるんだね。一人一人の気持ちを尊重しながら接することが大事なんだね。次に、当事者の気持ちを理解する上で覚えておいてほしいことについて説明するね。まずはカミングアウトについて。カミングアウトは性自認や性的指向など自分自身のセクシュアリティを誰かに打ち明けることだよ。当事者の中にはカミングアウトをすることで本当の自分を知ってほしいと思っている人もいるから、カミングアウトを受けた場合は話してくれてありがとうと声をかけ、相手に感謝を伝えてあげるといいね。また自分にできることはないか聞いてみることも大事だよ。2つ目はアウティング。アウティングは本人の同意なく当事者のセクシュアリティを言いふらすことだよ。言いふらした本人は良かれと思って取った行動かもしれないけど、当事者を傷つけてしまうこともあるから、当事者が伝えている、あるいは伝えていい範囲を必ず確認しよう。なるほど。私もカミングアウトを受けたら勇気を出して打ち明けてくれたことに感謝の気持ちを伝えたいな。最後にアライについて説明するね。アライとは性的マイノリティ当事者の理解者であり、当事者に寄り添い共感し支援したいと思っている人たちだよ。当事者が抱える悩みや不安を少しでもなくすことができるように、一人一人が支援者となれる社会を作っていこう。アライか。私もアライの人たちのように当事者の気持ちに寄り添った行動が取れるようになりたいな。これで今日の説明は終わりだよ。千秋ちゃん、どうだった？
初めて聞く言葉や気をつけなきゃいけないことについてたくさん学べたよ。普段から意識しながら生活していきたいな。そうだね。一人一人が正しい知識を持ち、自分にできることを考えて過ごしていけたらいいよね。この動画を見ていただいた皆さんにも多様な性について考えていただき、一人一人が生き生きと輝ける未来を作っていきましょう。